どうも皆さんおはようございます。11月2日火曜日、7時53分に収録しています。はい、というわけでね、今日は、聞いてもらったらちょっとわかるかと思うんですけど、今、室内で撮っております。はい、ここ最近ね、外で朝から鳥の鳴き声とかね、自然の音を聞きながら、収録していたんですけど、今日はちょっと室内で撮っております。はい、でなんで室内で撮ってるかっていうと、理由は2つ、1つ、母親がなんか外でなんか今活動というかなんかいろいろやってるから、はいですね。外でね、喋るってなると周りに人がいられるとちょっとねさすがに喋りにくいので、はい、で多分ゴミ捨てだと思うんですけど、ゴミ捨てのついでになんかこう庭いじりみたいなものを始めてしまったので、ちょっとさすがにそこで一人喋るのはちょっといたたまれないので、今日は室内で喋ってます。で、室内で撮ってる理由、2つ目、今日は天気がめちゃくちゃ悪いからです。今日の天気はね、昨日までとは全然打って変わって、もうまさに曇りっていう感じで、青空も一切見えないような白いモクモクっていう感じですね。結構久々かなっていうふうに、思います。結構ここ最近はずっと天気良かったような気がするんですけど、なんか久々にね、天気悪くなって、確か昨日の夜なんか雨降ってたような記憶はあるんですけど、今はもう全然降ってないような状態です。ただもう完全に曇りっていう感じで、あとね風も結構強いです、今日は。台風とまではいかないけど、結構ねわーってもう髪の毛もこうなんかなびいて持ってかれるぐらいの勢いで風が結構吹いてます。なので外で撮るともしかしたら風切り音とか入っちゃうのかなと、っていうふうに思います。普通のねマイクとかで外で撮ったりするとき、風切り音防ぐためにこうふわふわみたいなものとかなんかつけたりするんですよ、風切り音を防止するためにね。よく YouTube の動画とかで外で撮ってる人たちの動画で風がこう吹いてきてボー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 っていうのがあると思うんですけど、あれがね風切り音ですね。で iPhone の内蔵マイクはちょっと分かんないですけど、私の iPhone には特にそういうモグモグとかつけてないので、おそらく風切り音乗っちゃうんじゃないかなとは思います。はい、あとは今日はね気温はさっき確認したら10度あったかな、最低気温が10度だったかな、で12度くらいだったかな。なので本当ここ数日の中でもう一番暖かいぐらい、暖かい、基本的にはあったかいんですけど、何せ風が強いので体感的にはめちゃくちゃ寒いです、これまでより。そんな、11月2日の朝でした。はい、でそうだな、特に今日は今日はね私は仕事なので、午後から夕方にかけても仕事をする予定なんですけど、午前中はいつも通り、アニメ見たりとかゲームしたり、ゲームはしないかな、マトリックスね見たりとかしながら、仕事の時間までちょっと時間を潰して、で、午後から仕事して、で夕方にねまたクドラジショート配信しようかなというふうに思います。はい、昨日と同じ仕事終わりの16時半くらいかなに配信しようかなと思ってます。でまた夜にね一日の振り返りみたいな感じでお話できたらなと思います。それくらいかな今日は。昨日の話、そうだ、昨日の話にはなるんですけど、昨日11月1日はなんかいろいろね記念日というか、なんとかの日っていうのがいろいろあったらしくて、
お寿司の日だったらしいですね、昨日は。今日は何の日なのかちょっとわからないですけど、昨日の11月1日は、お寿司の日という日だったらしいです。まあ、他にもなんかキティちゃんの誕生日だったりみたいなものもあるらしいんですけど、昨日はお寿司の日ということで、私のね、まあ、職場というか、まあ、学校の授業とかでもね、今日はお寿司の日だよみたいな話もあったりしました。で、なんで11月1日がお寿司の日なのかっていう、まあ、理由なんですけど、ちょっと調べてみたら、11月はお米の新米がね、まあ、取れる季節で、 しかも、まあ、この秋というか、まあ、寒くなる時期にかけて、まあ、お魚に油が乗って、まあ、美味しくなってくる、まあ、時期でもあると。で、その2つの時期が、まあ、重なっている、まあ、季節、まあ、この11月っていうのにこう合わせて、なんていうのか、そういうお寿司のなんかそういう記念日を決めるなんか会議みたいのがなんかあったらしいんですけど、その会議で、じゃあもう11月1日をお寿司の日に、まあ、してしまおうっていうふうに、まあ、決めたらしいです。なので、正直それ聞くと、じゃあ11月1日である理由は、まあ、特にないんだねっていう感じではあるんですけど、はい、うん、11月1日は昨日ね、はお寿司の日だったみたいです。はい、私の住んでる地域というか、まあ、青森ですね。青森県は、三方をね、まあ、海に囲まれていて、日本、西側が日本海か、日本海で、東側が、太平洋で、北側が、まあ、北海道との間にある、まあ、津軽海峡ですね。で、三方海に囲まれているので、まあ、有名なところで言えば、まあ、大間のマグロとかね、まあ、有名ではありますけど、他にも魚介類の、漁獲量とか、まあ、結構有名な海産物はね、結構有名だし、まあ、美味しいっていうふうには言われたりするので、それもあってか結構お寿司食べる人は結構多いみたいですね、青森県は。うん、確かね、私の地元にあるちょっとなんていう回転寿司なんですけど、なんだっけ、くら寿司とか、なんかいろいろあるじゃないですか、なんか、かっぱ寿司とか、ちょっと何の寿司屋かちょっと忘れたんですけど、そのいわゆる一般大衆向けの回転寿司の大手チェーン店のとある店舗が、確か私の地元にあるそのとある店舗が、日本で一番の、売り上げを叩き出したっていう記録があるぐらい、私の住んでる地域、もしくは青森県の人間は、まあ、お寿司をめちゃくちゃ食べるっていうぐらい、はい、結構ね、馴染みのある、馴染みっていうか、まあ、日本人ならまあお寿司は馴染みはあるかと思うんですけど、まあ、結構な頻度でお寿司を食べる、まあ、県民みたいですね。はい、うん、なんかそう言われると、誕生日とか、まあ、今月誕生日ですけど、私昔からね、小さい頃から、まあ、誕生日だとか他にも何か祝い事があれば、お寿司を買ってくるみたいな記憶がありますね。うん、なので、まあ、もしかしたらやっぱそういうところから、昔からね、青森県民の中になんかそういうものがあるのかもしれないですね。はい、まあ、といってもね、まあ、今日はもう11月2日なので、はい、まあ、別にね、2日だからお寿司食べちゃいけないっていうわけでもないので、皆さんもね、よければ今月というか11月は、まあ、お米も魚介類も美味しい季節だそうなので、よければね、まあ、お寿司だったり、いろいろそういう海鮮もの食べてみてはいかがでしょうか。はい、というわけで、私もこれからアニメ見たりしたいと思うので、これからね、お仕事行かれる方いると思うんですけど、はい、今日も頑張ってお仕事行って行きましょう、はい、私は午後からなんですけど、はい、お仕事頑張っていきましょう。はい、それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。